ハモチ城は佐渡国ハモチ羽ハモチに存在した日本の城。ハモチ川下流右岸の標高82メートルの城山に位置し、新潟県の史跡に指定されている。かつての佐渡国南方、南佐渡最大の河口と一帯を支配したハモチ、本間市の居城。歴史は非常に古く、本丸の所在も時代と共に推移している。室町時代後期から、 戦国時代にかけて大改修を行い、複雑な地形を利用した山城となった。山頂には、殿屋敷跡、東北、西北、南に、城の後、元屋敷、奥方屋敷跡、馬場、大手門関などが配置されていた。ハモチ本町は、鎌倉時代にはすでに本家から分家してこの地に行ったと思われ、平信には古くは、ハモチ軍馬が置かれ上里生以降も見られる。 羽モ城は戦乱が激しくなってきた室町時代中期頃になって気づかれた。羽モ本馬氏は領土をめぐり本家筋に当たる沢田、本馬氏などと抗争を繰り返していたが、天正17年、上杉掛勝による佐渡攻めで、雑伝本馬氏河原田本馬市、ハモ本馬氏は、上杉勢に攻撃され、羽モ城も落城した。その後しばらく、羽モ城には、 上杉家臣の富永備中長綱や黒金明、直緒の村が交代で在番していたが、1598年の上杉氏合図天保後の1600年、関ヶ原の戦いで西軍に属したため、米沢三十万国に元宝となり、佐渡が江戸幕府直轄の天領になると、城も廃された。城下には、浜地平野を中心とする佐渡市浜地本郷が広がる。 ハモチ平野周辺には、西方城、清岡城、岡田城、村山城、菅和城,城、平城といった市場が築城され、海に向けた陣地が築かれている。また、ハモチ城の後方には、上山田城、飯岡城、大崎城、滝平堂、各市城を排していた。ハモチ平野は、ハモチ太郎と呼ばれ、豊穣な国葬地帯であった。飯岡城付近には、 佐渡一宮である多津神社がある。また、大崎城付近には、かつて、平家の家臣が落ち延びたという集落が存在し、数々の逸話が残る。明治29年、浜地軍、沢田軍、鴨郡軍の区域をもって、佐渡軍が発足。角川日本地名大辞典15新潟県、県指定文化財。新潟県。2012年5月26日時点のオリジナルより、 アーカイブ2013年4月4日閲覧ありがとうございます。